ヤッホーあいみだよ。チャオスーマーミです。ミリップです。こんにちは、ミリチャオです。せーのです。チラチラリーン、ゆずはです。はい、今回の企画は股下の長さを測っていきます。股下ってどっから？いや、ここ、このお股のとこからじゃないですか。はい、みんな身長も違うんで比率も出していきたいと思います。それではやっていこう。ゴー。はい、やり方はまず鏡とか本でもいいんですけど、この股下に挟んでもらって挟みますね。どうもね。で、垂直にしてください。で、やってもらってる人もかかとをつけて後ろのところに印をつけます。このチョンってしたところから下を測っていきたいと思います。だいたい70ぐらいです。だいたい70センチですね、股下は。なんかキリがいいな。キリいいな。キーちゃんは70です。うん、はい、次の方。はい、それではかかとをつけてください。はい、そしたらもうちょっとね、いいの前に出て。はい。実は。あ、でも。73。73ですよ。せーなは73です。それでは。お帰りください。病院みたい。はい、次の方。次の方。はい、やだなこれ。はい、すげえ、わなぁ。かしこむ。終わり。はい、お前。怖い、怖い。見てください。足と足を。よいしょ、よいしょ。はい、OK。いい。はい、はい、ほら、早く早く。ちょっと、早く。74です。意外にあった。はい、次の方。次の方。はい、はい、入れて。上からマーミちゃんの谷間がめっちゃ。やだ。じゃあ前にずれてください。はい。これでね。はい。73です。イエーイ。はい、お次の方。はい、お手伝いしました。はい、新人さん。はい、新人入ります。ちょっと待ってね。はい、あの、つけてくださいよ。どこどこどこ、もうちょい上。なんで、ちょっと開いて、ちょっと一回開いて。なんかペン頼むよ、ペン。ペンです。
待って、なんかさっきより下がってない。で、さっきより下がっちゃったよ。なんで下がった？毎回の最初に下がってこれなんですよ。あ、これ今これ今ちゃんとやってちゃんとやってよ。こっちの方が高くしてる。ちゃんとやってよ。ちゃんとやって。入ってる？入ってる。あ、一緒じゃない？ちょっと高くなったね。何もしてない。一番最初の方が大きい。69なんだよ。もうそれでも低いってことだ。それは私がダメな人だな。69です。多分こっちが本当です。なんで？なんで？ってことは68とかあります。いや多分そんな変わらないと。じゃあまだ本当時間短かったの。足短い。いやでも綺麗より高いと思う。あ、68.5 です。パパが足短いからかな。悪い。68.5 です。ねえ、今日から足短いって言われるんだけど。え、大丈夫だよ、わちゃん2人でいいから。いや、じゃあ分かった。ヒールで頑張ります。ヒールでやっぱ足長く見せて。こっから割合崩すんですよね、身長のあれで。うん、はい、それでは計算していきたいと思います。はい、まず、インターネットで調べたんですよ、基準を。で、43% がかなり短い、44% やや短い、45% 普通、46% やや長い、47% 長い、48% かなり長い、50% モデルでも、なんて読むんですか？めったに。めったにいないくらい長い。で、計算の仕方は、下の長さ割る身長 ×100 でやっていきたいと思います。はい、キーちゃん何センチでしたっけ？70。ええ、70じゃない？70。マイとキーちゃん70 70割る身長は152だって書いてある。152×100 46% 46% やや長いです。おお、ちょっと長い。そう。嬉しそう。くそー。ということで、結果が見える。次の方、何センチだった？っていうのは、何センチでしたっけ？73。73。身長160です。160かける100は 45% です。普通です。普通です。はい、ゆずはゆずはいつもせーのと同じです。じゃあ普通です。あ、一緒。普通じゃないや、身長があるか。身長も、身長は160cm で、70本とした。あ、73か。割る身長が一緒です。 45% 普通です。じゃあまみさん、まみ150cmで70割る155。45×100は45% 普通です。はい、マーミ150もある、はい、あるよ。言いにくい。68の155センチです。43% です。かなり短いです。いや見えないんだけど、マーミ、よく見え、細いから。じゃあ多分ね、私ですね、私74センチ。なぜだ？157。47%。長い。長い。やったー。すごい。イエイイエイでした。すごいやりたくなかったわ。はい、結果発表。1位はミリチャムでした。イエーイ。長い。短いと思ってたから嬉しい。 あなた長いよ。長い。やった。おめでとうございます。何もありません。はい。やっぱね、あれだね、細いとさ、すごい足のさ、肉のつき方だったりさ、形でさ、足めっちゃ長く見えたり短く見えたり。そうだね、アイリが一番びっくりだわ。うん、まあ、もっと長いと思った、普通に。
確かに。でもめちゃめちゃスタイルよく見えてるもん。なんか細いからそうやって見えてるから。だからなんて言うんだろう、多分足短く感じる人は本当ハイウエストのパンツとかヒール履いた方が長く見える。確かにアイビーハイウエスト以外見たことない。はい、ちゃんと下げてます。今年の夏はみんなで細くなりましょう。はい、じゃあ今日も最後まで見てくれてありがとうございました。よかったらチャンネル登録とグッドボタン、コメントも見てるのでよろしくお願いします。お願いします。それではおばあちゃん。